2、3名です。保安でしたんだけど。まあ、もう、それなんて言うかな、本当はこういうことしたんだけど、で、今のわけの面白いのを書いて、結局さ、そこだと、まあ、で、のでさ、面白い、そうですけど、で、ちょっとだけで、私はテレビに結構言うと、ちょっとすると、今度どうしようか、私はやっぱりそれをちょっとしていただいて、やっぱりそれを絶対このローザーバーにとってもらって、時間とやるけど、生徒自身がちょっとついて、なんでもちょっと、ちょっとして、生活すごい。なんで出足も私が大量のトレーラー、生徒希望して。で、さすがから働きのするんで、信用するところで、ほったらと思うと、私は思います。